は抜くな。見えた、あそこが弱点ね。援護するわ。手置き使っちゃおう。ふりゃ、これで終わりよ。はっ、やれやれ。これでいいのか。これはこれこれ、薬を作るのに使えますね。入れちゃうんだし、絡んでてもいいよね。蜂の巣は素材として優秀です。ありがたくいただきましょう。よいしょ。お、素材発見、この調子でどんどん集めるわよ。これこれ、見つけた。と、と、てや、これを持って帰んのか。たく、俺様は荷物持ちじゃねえぞ。店に売ってる糸と採取で取れる糸って全然別物なのよね。虫は栄養価が高いと聞いたことがあるが、今は無理に食べる必要はないな。俺食ったことあるような、いや似てるだけか。これ使うね。遅い、甘い。後ろに隠れて。せーの。はっ。やれやれ。向かいますか。よし、補充終わったよ。
どこに向かう？護衛は任せてくれ。おはよう。ゆっくり見てってよ。何を買うん？また来てね。いらっしゃ。の鉱石は買わないよ。あれはもう売れたからないよ。そんなことより感謝してるよ。この前アトリエに行った時にもらったの、すっごい高く売れたんだ。え、売れたの？全部ただの失敗作なのに。ソフィーさんからしたらそうかもしれないけど、私たちから見たらそうじゃないんだよね。錬金術師が作った一品ってつくだけですっごい需要あるんだから。でも置物くらいにしかならないんだよ。ちゃんと説明して売ったの？当たり前じゃん。嘘ついて稼ぐなんて絶対しないから。ちゃんと失敗作だから置物にしかなりませんって説明したし。でもね、みんな笑顔で買ってったよ。めっちゃ高いのに一言も文句を言わずにね。対策もちゃんと売り物になるんだ。アレットさん曰く、売れないものなど存在しない。売れないものとは売り方が間違っているだけである。でも私にはできないな。失敗作を売ったなんてプラフトに知られたらすっごく怒られるだろうし。失敗作でもお客を笑顔にできるなら立派な商品だと思うのに。それを聞けただけでも私は満足だよ。どこに行くんだ？さあ、行くとしますか。そういえばオリオスさんってこっちに来る前から用心棒をやってたの？いや、俺はもともと傭兵をやってたんだ。用心棒を始めたのはこっちに来てからさ。やることは大して変わらねえけど、傭兵より用心棒の方が気軽に雇いやすいと思ってな。そうだったんだ。だから強いし人気もあるんだね。なあ、まあそこそこ長くもやってるからな。確かに私がこっちへ来る前からだからな。それってどれくらい前のことなの？さてね、どんだけ休んでも積もりに積もった疲れが抜けないくらいの長さかな。つうわけだから俺様は今日は休業だ。悪いけどディーボルト、あとは任せたぜ。オリオスさんって本当自由な人だな。しまった、またやってしまった。
オリアスはここで過ごした時間について聞くと、いつもはぐらかしてどこかへ行ってしまうんだ。何か聞かれたくないことでもあるのかな。わからないが、この世界は特別な場所だ。長いにしろ短いにしろ、帰らずにここに留まっている。他人が気軽に触れていい理由ではないのだろう。ソフィーか。こんにちは。こんなところでどうしたんですか？用心棒の依頼者と待ち合わせをしていてな。少し早く到着してしまったようだ。そうだったんですか。町の外に行くんですよね。結構遠くまで行くんですか？いや、日暮れまでには戻る予定だからな。そこまで遠くではないはずだ。なるほど。申し訳ない、ソフィー。え？私は生来口数の少ない男でな、オリアスが言うには暗いらしい。気まずい思いをさせてしまっているだろう。そんなことないですよ。私はディーボルトさんのこと暗いと思わないです。とっても落ち着きのある大人の人って感じかな。そうか、気を使わせてすまない。いらっしゃいませ、ソフィーさん。カティさんにお願いしようと思ったんだけど。はあ、働きたくない。働かなくていい仕事あればすぐ転職するのに。本当、うちのマスターがすみません。すぐ用意しますので座って待っていてください。お待たせいたしました。ごゆっくりどうぞ。ありがとう。それじゃいただきます。お口に合いませんでしたか？ううん、美味しいんだけど、なんとなく物足りないような感じがして。そうですか、申し訳ありません。料理はまだまだ修行不足のようです。あ、カティさん。ソフィーちゃん、ちょっと一口もらうね。おー、なるほどね。お店に出すレベルには達してるけど、
気持ち塩を多めにして調理する際の火力は強火で、それで一気に味が深まるはずよ。え？すぐ作り直してきます。ありがとうございます、カティさん。私の分もよろしく。はい、わかりました。頑張って美味しいの作りますね。さてっと、ってわけだからさ、ソフィーちゃん、悪いけどもうしばらく待っててね。そこまでわかるなら自分で作った方がいいんじゃないですか。それは言わない約束よ。はあ、お腹すいたわ。